ざるを得ない。安全のため、イベントは中止せざるを得ない状況となりました。楽しみにしてくださっていた皆様には、誠に申し訳ございません。ざるを得ない。뭐뭐하지 않을 수 없다. 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. 객관적 사실로 인해 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. 딱딱한 표현으로 문어체로 사용. 이중 부정 표현으로 주로 비즈니스에서 사용. ない。ざるを得ない。이벤트는 중단할 수밖에 없다. イベントは中止せざるを得ない。安全のため、イベントは中止せざるを得ない状況となりました。楽しみにしてくださっていた皆様には、誠に申し訳ございません。安全のため、イベントは中止せざるを得ない状況となりました。楽しみにしてくださっていた皆様には、誠に申し訳ございません。운영 지속을 포기할 수밖에 없다. 運営継続を断念せざるを得ない。経営悪化により運営継続を断念せざるを得ない状況が発生。経営悪化により、運営継続を断念せざるを得ない状況が発生。가볍게 여기고 있다고 말할 수밖에 없다. 軽視していると言わざるを得ない。責任を軽視していると言わざるを得ない。責任を軽視していると言わざるを得ない。ざるを得ない。 사실은 하기 싫지만 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. ない。ざるを得ない。 인정하지 않을 수 없다. 認めざるを得ない。認めたくないけど、認めざるを得ない。認めたくないけど、認めざるを得ない。 치료를 포기할 수밖에 없다. 治療を諦めざるを得ない。治療を諦めざるを得ない状況になった。治療を諦めざるを得ない状況になった。 그렇게 생각할 수밖에 없습니다. そう考えざるを得ません。残念ながら、そう考えざるを得ません。残念ながら、そう考えざるを得ません。やむを得ない。やむを得ない事情により欠席いたします。急なご連絡となり、誠に申し訳ございません。やむを得ない。 어쩔 수 없다. 부득이하다. 仕方ない。 와 같은 의미지만 공손한 표현으로 문어체로 사용. 비즈니스, 안내문 등에서 사용. やむを得ない。 부득이한 사정. やむを得ない事情。やむを得ない事情により欠席いたします。急なご連絡となり、誠に申し訳ございません。やむを得ない事情により欠席いたします。急なご連絡となり、誠に申し訳ございません。 부득이한 사유. やむを得ない自由。やむを得ない自由による措置。やむを得ない自由による措置。 불가피한 경우. やむを得ない場合。緊急、やむを得ない場合。緊急、やむを得ない場合。やむを得ず。 부득이하게 중지되었습니다. やむを得ず、中止となりました。イベントはやむを得ず中止となりました。イベントはやむを得ず中止となりました。 부득이하게 변경. やむを得ず変更。やむを得ず変更となる場合がございます。やむを得ず変更となる場合がございます。 부득이하게 퇴직. やむを得ず退職。やむを得ず退職させていただくことになりました。やむを得ず退職させていただくことになりました。ざるを得ない。 뭐뭐하지 않을 수 없다. 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. 객관적 사실로 인해 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. 사실은 하기 싫지만 어쩔 수 없이 뭐뭐하다. 딱딱한 표현으로 문어체로 사용. 이중 부정 표현으로 주로 비즈니스에서 사용. やむを得ない。 어쩔 수 없다. 부득이하다. 仕方ない。 와 같은 의미지만 공손한 표현으로 문어체로 사용. 비즈니스, 안내문 등에서 사용.
ざるを得ない。安全のため、イベントは中止せざるを得ない状況となりました。 우리는 중단할 수밖에 없다. 화자의 행동에 초점을 둠. やむを得ない。イベントはやむを得ず中止となりました。 부득이한 일로 인해 중단할 수밖에 없다. 주변의 상황과 사정에 초점을 둠.